ころでですね、アンデスというと日本とあまり関係ないように思われるんですけども、実は私たちの生活結構関わりがあります。例えばですね、皆さんがよく食べるトマトやトウモロコシ、それからじゃがいもも実はアンデス原産の野菜なんです。アンデスではじゃがいもを干して保存食にしております。でこの干しじゃがいもはチューニョと呼ばれていて、フリーズドライの走りですね。作り方はですね、まず夜じゃがいもを家の外に置いておいて凍らせます。で次に昼間にこの凍ったじゃがいもを足で踏んづけて水分を絞り出します。でこれを何回か繰り返すと干しじゃがいものチューニョが出来上がるというわけです。で、調理をするときにはまた水に戻して使うんですけども、弾力が割とあってこう不思議な食感の食べ物になります。で次の曲はこのチューニョを題材にした恋の歌です。で恋人と別れることになった男性が、別れ際にですね、相手の女性にチューニョの花が咲く頃にまた会いましょうとして、と言って去っていくのですが、チューニョは、干しじゃがいもですから花が咲くことはありません。もう会えないのですねということを歌った悲しい失恋の歌なんですけども、ラテンらしく明るくノリの良い曲となっております。ではお聴きください。チューニョの花が咲く頃に。
歌も明るくしてしまう南米ですが、一体どんな風景のところなんでしょうか。ということで、次の曲はアンデスの風景を思わせる曲をお送りしたいと思います。高原のどこかでという曲です。この曲はアンデスに古くから伝わる伝承曲「カサルヘタ」という曲に日本人の女性が歌詞をつけた曲です。この歌詞の中に遠くに見えているアルパカの群れ、シークの音が高原に響くというところがありますが、シークというのは先ほど楽器紹介でしましたサンポーニャの現地での呼び名です。本当にアンデスの風景が目に浮かぶような素敵な歌詞です。それではお聴きください。高原のどこかです。
アンデスの風景が目に浮かびましたでしょうか。こんな感じだったと思うんですけど。さて、アンデスといっても大変広くいろんな音楽があります。特にリズムがたくさんあります。では、このリズムを刻むのに重要な楽器をご紹介します。では、まず太鼓から、こちらのボンゴです。お願いします。はい、こちらがボンボという太鼓になります。虎の皮じゃないです。すいません、間違えました。牛の皮、ヤギの皮、このようになめしてないそのものの皮を使っております。こんな音です。こちらでちょっと張り具合を変えて音を高くしたりします。簡単ですけど。続きましてリズムを刻むチャフチャスという楽器です。お願いします。これがチャフチャスと言います。これはですね、遠くて見づらいかもしれないですけど、動物の爪で作ってあります。ひ爪ですね。で、この他に木の実で作ったものもあるらしいです。で、このように振ったりこうやって叩いたりしてリズムを出します。チャフチャスと言います。楽器紹介ありがとうございます。次は古くからある踊るための曲と南米で歌謡曲がポップスに近い比較的新しい曲とのリズムの違いをお聴きください。まずはブエラ・ア・ティ、あなたのもとへ。続けてティエンポ・アル・ティエンポ、時が経てばです。
紹介、してまいりましたが、次は、一部最後の曲になります。最近日本でも知られるようになりましたが、ボリビアやペルーで行われている喧嘩祭りというのがあります。これは農作物の豊作などを願って隣り合う村同士が喧嘩をする祭りなんですが、本当に本気で喧嘩をするので毎年死人が出るようなこともあるようです。この祭りをモチーフに都会で演奏されているのがティンクというリズムの曲です。その代表的な曲、お嬢さんという曲を演奏します。イミリタイという曲です。ティンクのリズム、イミリタイ、お聴きください。15分間の休憩をですね挟みまして第2部があります。よろしくお願いいたします。
れではここで15分間休憩いたします。